暗い太陽のパラドックス。前日のように太古代の地球は高温環境であったらしいことが示唆されています。ところがここに一つ大きな問題があります。それは当時の太陽は現在よりも20〜30%も暗かったらしいということです。太陽が暗ければ地球は寒冷化して全球凍結してしまうはずです。それなのになぜ高温環境が実現されていたのでしょうか。恒星進化論によれば太陽のような核融合によって輝く主系列星は誕生してから時間とともに明るさを増していきます。このことは天文学の分野では古くから知られていました。太陽進化の標準モデルによれば誕生時の太陽は現在よりも 30% 程度暗かったと推定されています。もし大気組成が現在のものと同じであったならば、そのような低い日射量条件の下では地球は全球凍結してしまうことになります。しかし太古代の地球は全球凍結していたどころか現在よりも高温環境だったというのですから全く逆の状況です。この矛盾は暗い太陽のパラドックスと呼ばれ、天文学者のカール・セーガン博士が1972年に指摘しました。暗い太陽のパラドックスは過去の地球大気組成は現在と大きく異なっていたと考えれば解決できます。温室効果気体が現在よりも多く含まれていれば大気の温室効果によって低い日射量の影響を相殺することができるからです。その温室効果気体としては一般に二酸化炭素が有力候補だと考えられています。二酸化炭素は大気中で分解されることなく安定して存在できることに加えて、地球表層においては石灰岩などに代表される堆積岩中に大量に存在しており、地球誕生時には大気の主成分であった可能性が高いと考えられるからです。そのことは金星や火星の大気が大気量は全く異なるにもかかわらず、どちらもほとんど二酸化炭素からなる大気であることからも理解できるかと思います。すなわち過去の地球大気中には二酸化炭素が大量に含まれており、暗い太陽の影響を温室効果で相殺していたのではないかと考えられるわけです。太陽の進化に伴って日射量は時間的に増大します。それに対して大気中の二酸化炭素分圧、混合気圧中に二酸化炭素が含まれる割合は時間的に低下してきたものと考えられます。そうすれば地球環境は温暖湿潤な状態にずっと維持されることになるからです。太古代において二酸化炭素分圧は現在よりもずっと高かったために、推定されているような高温環境が実現されていたのかもしれません。しかしこのような考えが成立するためにはもう一つ大きな問題があります。それは大気中の二酸化炭素量が日射量の増大の影響を相殺するように都合よく低下する必要性があるのかという問題です。
すなわち温暖湿潤な気候状態を維持するために大気二酸化炭素量を自己調節するメカニズムが存在するのかということです。実はそのようなメカニズムは存在することが知られています。それが次の項で述べるウォーカーフィードバッグと呼ばれる仕組みです。補足。地球の歴史の初期段階においては太陽の高度は現在の値の 70% 程度しかなく、現在に至るまで徐々に増加し続けている。そのため当時は地球上に液体の海を維持するためには太陽の光が弱すぎたと考えられる。しかし古代の火星の気候においても同様の問題点が存在する。数十億年前の火星には液体の水が存在し、水循環や池、川、豪雨、さらには海洋も形成されるほどの十分な量があったと考えられている。その後、火星の表面からは液体の水は失われ、現在の火星の表面は低温で乾燥した環境である。地球における暗い太陽のパラドックスと同様に、過去の太陽が現在の 70% 程度の出力しかなかったことを考えると、過去の火星は現在の火星よりもさらに低温で乾燥した環境であったことになる。過去の太陽は重かったという仮説が存在するが、観測や理論モデルからは現在のところこの説は支持されているわけではない。よろしければチャンネル登録と高評価をいただけると励みになります。以上、4代目ケンケンでした。